宇宙空間で金属を近づけた次の瞬間、なんと熱を加えなくても溶接できるそうです。実は金属はうまく密着さえすれば原子同士が結びつきます。そのままくっついてしまう性質をもともと持っているんですが、だがそんな現象を地球でほとんど見ない理由はあります。空気や水分、埃や酸化膜が金属の表面を覆い、原子同士の接触を邪魔しているからです。ところが1989年に木星へ飛ばされたガリレオ探査機、打ち上げは成功していましたが問題が起きます。アンテナの関節がうまく開かず、通信性能を完全には使えない事態になっていて、宇宙環境で金属同士が問題を起こしたわけです。だから NASA は宇宙機器を作るとき、金属が直接触れないよう表面をコーティングしたり、特殊な潤滑処理を施すそうです。